人なのにタッグでやるの結構なんか1、2回ぐらいじゃないですか。やっぱ強いっすね。ちょっとしかもなんかどんなルールでも大丈夫とか言うしね。えちょっとここだけの話でいいんですけど、なんか弱点とかないっすかね。弱点なんだろう。なんかどんなルールでやっても今勝てそうになくて、はい、弱点とかないっすかね。わかんない。弱点ない。うわうわ、どうしよう。とりあえず力と力じゃまず無理なんで、いやどんなルール、まあどうにかしてルール、まだ7月30日後楽園まであるんで、その間に原島さんもちょっと弱点を思い出してもらって、しっかりルール頑張って考えますので、どうかエクストリームのタイトルマッチよろしくお願いします。